アラフォーのセリナ、未だに、あざと可愛い路線も仕事現象で、刺激度高めの必死さ。AKB48 及び、HKT48 を卒業後は、バラエティの司会や、コスメプロデュースで頭角を現している、指原莉乃や、元乃木坂46で現在は、女優やモデル業に邁進する、白石麻衣など、アイドルグループを卒業した後も変わらぬ魅力で、華々しく活躍している女性芸能人たち。その中には、アラサー・アラフォーとなった今も独自路線を突き進む元アイドルも少なくない。元 SDN48 のセリナのあざと可愛い路線。可愛らしい童顔とあざとさで一時期ブレイクした元 SDN48 のセリナは現在38歳。12月20日放送の水曜日のダウンタウン TBSK で怪しい架空プロデューサーが連れているという設定でドッキリ仕掛け人の一人として出演し存在感を発揮したがテレビを久しぶりという感じ。しかし未だにあざと可愛い路線をキープしているようだ。インスタグラムには数々の写真がアップされているが、2年前に発売した写真集のサンプルカットが先頭に固定されており、下着姿でお尻を突き出すショット。はたまた TM レボリューションがシングルハイプレッシャーで着用したものに似た衣装でのバックショットなどかなり刺激的だ。また、それ以外も手を顔の前に持ってくる、いわゆるぶりっこポーズや、全身パステルピンクでヒラヒラしたゴルフウェア姿、さらにはエヴァンゲリオン、綾波レイのコスプレなど、あざと可愛いショットばかり。女性アイドルに詳しい芸能ライターはこう語る。テレビ出演が減った影響か、最近ではグラビアのような露出度高めの写真が増えていますが、必死さは否めませんね。実際、今年2月に、ポカポカの、暇人ナンバーワン決定戦に出演するなど、仕事がないことを自分でもネタにしています。YouTube チャンネルの登録者数も 1.3 万人程度と、あまり振るっていません。そもそも過去に、テレビで自分を口説いた芸人を公表して、そう、スカンを食らったことが、低迷の一端になっています。実際には、現場マネージャーが公表したものだったのですが、芸能ライター。独自の路線を貫く、パルルこと、島崎遥香。一方、同じく独自の路線を貫いているが、それを味方につけているのが、元 AKB48 の、パルルこと、島崎遥香だ。女優業を頑張る傍ら、最近ではバラエティで、結婚を諦めた。老後の夢は高級施設に入ることなどと発言し、世間を騒がせたパルル。アイドル時代からさらに磨きのかかった容姿に、さっぱりとした、媚びないキャラがいい意味のギャップになっています。また、秋元康さんが入っている LINE グループを退会したや SNS に対して、ノーギャラな上でやれることがすごいななど、ちょっとひねくれた発言を繰り返していますが、嫌味じゃないんです。事実、彼女のインスタグラムは潔いほどにコーディネートと告知しかない。文章はほとんどなく、キャピキャピ感の皆無さに逆に感心しますよ。現役時代は塩対応キャラのイメージが強かったですが、これからはもっとひねくれた発言を押し出した彼女が見たいですね。前室芸能ライター。独自路線を進みながらも需要とのズレを感じるセリナと今後の活躍が期待されるパルル。一体二人の明暗はどこで分かれてしまったのだろうか。